今日はですね、ドージーのスマートフォン紹介したいと思います。ドージーですので、タフネススマートフォンですね。で、めちゃくちゃね、かっこいいスマートフォンになっていますので、早速見ていきたいと思います。型番の方は、S の118 Pro というね、端末になります。箱もなんか少しドージー変わりましたね。それでは早速見ていきたいと思います。同梱品はですね、充電器と充電用のタイプ C のケーブルです。こちらの充電器最大 33W の急速充電に対応しています。あとはですね、ディスプレイの保護フィルムですね。ガラスではないですけども、フィルムが1枚入っております。それではね、本体の方見ていきたいと思います。まずデザインがかなりかっこいいですね。で、こちら黒なんですけれども、これ以外に赤ですね。赤も結構かっこいいと思います。ただこれね、よく見ると、このカメラのレンズのね、周りが赤く縁取られていて、この辺もすごくかっこいいですね。はい。黒もなかなかかっこいいと思います。で、この背面がね、ちょっと変わっています。通常こういったね、タフネススマートフォン、当然ね、IP68、IP69K、ミル規格に対応したね、防水、防塵対応のスマートフォンなんですけども、結構このゴムっぽい素材が多いんですが、これはですね、こうプラスチック的な素材になっています。見てもわかりますよね。で、少しこうデザインが入っているんですが、で、触った時もなんかすごくね、こうスベスベしてる、ちょっとあんまり見ない素材ですね。だいたいこうゴムっぽいもので背面もね、覆われているものが多いんですけど、これはそういう部分で少しね、今までのタフネスマートフォンとは、見た目もですね、触った感じも新しいかなという感じです。で、このデザインがやっぱなかなかかっこいいですね。やっぱりこうゴムだとね、ゴムっぽい素材だとこういうデザインがなかなか入れづらいと思いますので、そういう部分では結構いいのかなと思います。で、この縁はやっぱりゴムっぽい素材ですね。この辺のバンパーも含めてしっかりとゴムを貼ってある感じです。で、サイドは、やはりこちらも金属フレームです。で、ビスが打ち込んであって、非常に耐久性が高そうな感じになっております。で、厚みはですね、そこそこありますね。バッテリーの容量が 1800mAh ということで、かなり大容量のね、バッテリーを搭載していますので、持った感じは、いかにもタフネススマートフォンといった感じです。それではぐるっと見ていきましょうか。まずこちらがですね、ボリュームボタンに、電源ボタンですね。これは指紋認証センサーと兼用になっております。で、そこの方にタイプ C があって、逆サイドにカスタムボタンですね。これはタフネスマートフォンではもう標準的な機能ですけれども、このボタンにアプリの起動とかですね、動作を割り当てることができます。で、あとこちらに、SIM スロットですね。上の方は特に何もありません。バッテリーの容量が多いので、厚みはですね、18.2mm ということですので、通常のスマートフォンの、倍近い厚みがあるかなというところです。本体重量も 380g ということで、こちらもね、タフネススマートフォンらしい重量になっています。それではね、端末の方を立ち上げてみました。最初から入っているアプリはこんな感じですね。特に余計なアプリとかね、ゲームとかは入ってないかなと思います。それではね、デバイス情報を確認をしていきましょう。品名は S118 Pro ですね。メモリーは 8GB で、拡張メモリに対応しているようです。プラス 16GB になっております。メモリ拡張はですね、最大 16GB まで対応しています。なので、デフォルトの状態でもうすでにね、最大に拡張されてますね。Android バージョンは14です。ストレージは 512GB ですね。ディスプレイサイズは 6.58 インチ。バッテリーは 1800mAh で、解像度は2408×1080 ですね。フル HD プラスですね。こちらの端末はですね、高リフレッシュレートにも対応しています。設定画面から選択することができますね。60、90、120と選択できます。あとはオートですね。60、120の可変リフレッシュレートにも対応しています。リフレッシュレートをね、確認できるウェブサイトで確認するとですね、一応 120Hz には対応してますね。フレームレートもだいたい120近く出ております。SoC はですね、ディメンシティの7050ですね。ミドルレンジクラスのSoC ということになります。ディメンシティなので 5G に対応しています。60万点ということですので、普段使いであれば特に問題はないかなと思います。あと軽いゲームとかね、であれば十分プレイできる性能だと思います。
それではね、Google マップでじゃあ東京駅を検索してみましょう。はい、サクッと表示されましたね。ピンチイン、ピンチアウトも含めて、はい、性能的には全然問題がありません。当然ね、アンツツベンチマーク20万点ぐらいでも、特に問題はないので、はい、60万点あれば、日常の使い方であれば全く問題ないかなと思います。非常にスムーズですね。それではですね、GPS 性能もチェックをしてみました。特に問題はありませんね。位置情報も早く取れましたし、70個見えて53個使っています。アベレージ 22.1 ということですので、こういった比較的ね、低価格のスマートフォンでは標準的な GPS 性能かなと思います。で、こちらの端末はですね、L1、L5 のデュアルバンドにどうも対応しているようですね。別のアプリで見るとちゃんと L5 が見えています。タフネススマートフォンなんでね、屋外で使うシーンも多いと思いますので、そういう部分でやっぱりデュアルバンドね、GPS のデュアルバンドに対応しているっていうのはすごくいいと思います。こちらの端末はですね、ステレオスピーカーね、対応してるんですが、すごいのは、これフロント向きのね、前向きのスピーカーなんですね。こちらは、いわゆる下になりますけども、ここにスピーカーがね、あります。前を向いています。で、こちら側の上の方にもここにスピーカーがあるんですが、これもね、前を向いているので、やはりですね、前向きのスピーカーの方が、実際ね、動画を見たりするにも、当然こうやって見るわけですから、非常にダイレクトにね、音が入ってくるということで、これすごくいいですね。なかなかやっぱね、スピーカーまでこだわってるタグネススマートフォンって少ないので、そういう部分では非常に珍しいと思います。それではこちらのね、カスタムボタンの設定を見てみましょう。タグネスマートフォンではよく見る機能ですね。設定メニューのね、サイドキーファンクションというところから設定が可能です。残念ながら日本語化はされておりません。一つのボタンに対してワンクリック、ダブルクリック、長押しですね。3つの操作やアプリを割り当てることができます。じゃあとりあえず長押し見てみましょう。これは操作ですね。あとはインストールしているアプリの起動ですね。これを割り当てることができます。それではとりあえず長押しにフラッシュライトですね。懐中電灯をセットしてみます。あとダブルクリックにじゃあアプリをね、セットアップしてみましょう。それではアプリはね、ボイスレコーダーですね。こちらを割り当ててみたいと思います。それでは早速やってみたいと思います。まずダブルクリックでボイスレコーダーですね。いきますね。せーの。はい、こんな感じでね、ボイスレコーダーが起動しました。では次は長押しで懐中電灯ですね。長押しします。はい、こんな感じで懐中電灯がつきました。非常に便利ですね。やはりね、屋外作業中等でですね、ボタン一つで、機能やね、アプリをね、呼び出せるっていうのはすごく便利だと思います。カメラ性能はね、結構すごいですね。メインカメラは1億800万画素です。こちらね、1億800万画素で撮影するモードがあります。それ以外にもですね、こちら、広角カメラ搭載しています。さらに、2000万画素のナイトビジョンですね。暗視カメラも搭載しております。で、メインがね、1億800万画素で、それ以外になんとマクロカメラも搭載していますね。はい、こんな感じで結構ね、寄れるカメラも搭載しておりますので、タフネスマートフォンにしては結構ね、カメラすごいかなと思います。それでは動画の方を見ていきましょう。動画は最大 4K のね、撮影が可能になっています。フレームレートの選択はありません。動画撮影中のレンズの切り替えとかもね、広角カメラに切り替えたりとか、そういったこともできないですね。デジタルズームだけです。最大4倍です。
新しい機能としてはですね、AI 機能ですね。AI といってもですね、今までは、撮影するときのね、AI 機能ってありました。いい感じにね、AI が調整してくれるというものなんですけど、今回はこちらに AI マークがあって、これは要は撮影した後に AI で、写真をね、加工できるというものになります。それではこの消去ですね、いわゆる AI 消しゴム的な機能だと思います。やってみましょう。では早速やってみたいと思います。まず写真を選んで、削除したい項目に丸をしてくださいということなんで、このドロイドくんをじゃあ消したいですよと囲ってみます。そうすると AI の処理が入って、一応選択しましたね。で、影も含めて、はい、こんな感じで一応消えましたね。影は少し残っちゃいましたけど、じゃあもう一回やればいいかな。こういう感じで。はい。これで消えるかな。はい。だいぶ馴染みましたね。こんな感じで、不要なものがね、映ってしまった時に簡単に囲って消すことができます。それでは次は背景変更やってみましょう。で、これを押すとですね、写真を選ぶところが出ますんで、この写真を選択します。そうするともう背景が切り抜かれてますね。もうドロイドくんが残っていて、あとは、これで背景をね、はい、簡単に変更できるということです。要は切り抜きの機能ですね。これも、他のね、アプリなんかにもありますけれども、簡単に背景を切り抜いて入れ替えることができます。あとは AI デジタルヒューマンということで、こちらもですね、よく AI サービスでありますけども、要は画像をアップロードして、で、喋らせたい言葉をね、ここに入れて、あと音声を選んで、出力するということです。で、実際にちょっとやってみましたけれども、これはですね、このクレジットを消費しますね。先ほどの消しゴムとか背景の交換、変換とかはですね、特に問題なくね、アプリ上でできるんですけど、これはやっぱり、クラウド上に上げて、AI で処理するっていうことなんで、今日の残り無料、制作回数ということで、これが減っていくような感じになりますんで、無制限にできるというわけではありません。ではね、実際に AI で、この画像自体も AI で作ったんですけども、この人に何か喋らせたいということで動画をね、作ってみたいと思います。それでは早速ね、作りましたので、ちょっと見ていきましょう。あれはもともと画像データです。全く動かないね、動画データではありません。それと、ね、喋らせたいテキストを入れるだけです。私は娘のスマホです。これは AI で作った動画です。こんな感じですね。もう一度言ってみましょう。私は娘のスマホです。これは AI で作った動画です。はい。こんな感じですね。いかにもちょっと AI っぽい感じはありますけども、これもね、似たようなサービスはよくあると思います。それがスマートフォン上でできるということで、かつ無料でね、一応クレジットありますけど、無料で使えますし、透かしとかも入らないので、ちょっとしたですね、SNS 用の動画等であれば作れるかなと思います。ということで今日はですね、ドージーのね、タフネスマートフォン S118 Pro 紹介をさせていただきました。見た目もね、非常にかっこいいですし、あとはスペックバランスが、ミドルレンジクラスではありますけれども、カメラ性能もね、悪くありませんし、性能もね、SoC の性能も悪くなくて、5G にしっかりと対応していて、当然防水防塵対衝撃性能を持ちながら、見た目もかっこいいということで、価格もそこそこというところなので、ミドルレンジクラスのバランスのいいね、タフネスマートフォンに仕上がっていると思います。購入先については動画の下の説明欄にリンクを置いておきますので、そちらの方からチェックをしてみてください。で、あとね、今、アリエクスプレスでセールやっておりますので、そちらで利用できるクーポンコードもありますので、端末ね、購入される方はぜひね、クーポンコードも使ってみてください。あと、アリエクスプレスの情報なんかもね、セール情報なんかも概要欄に記載しておきますので、チェックをしてみてください。はい、今回以上です。